おはようございます。なでしこ勝ちました。2大会連続の決勝進出で6日が決勝戦です。ポンプ走法大会も朝ごいちも終わってますんで、皆さんで応援しましょう。ただいまの出席議員は26名であります。定速数に達しておりますので、これより本日の会議を開きます。本日の議事日程はあらかじめお手元に配布した通りであります。日程第1、諸報告を議長よりいたします。あらかじめお手元に配布した通りでありますので、ご了承願います。この際、日程第2、第63号議案、多摩市市税条例の一部を改正する条例の制定についてから、日程第6、27陳情第11号、沖縄の怒りに応え、地方自治の堅持を政府に求める意見書提出を求める陳情までの 5件を一括議題とし、委員長の報告を求めます。大野正樹総務常任委員長。2番、大野正樹です。6月23日に行われた総務常任委員会での審査についてご報告いたします。第63号議案、多摩市市税条例の一部を改正する条例の制定については、まず市側より平成27年度の税制改正に伴い、市税条例を改正する必要が出てきたが、これについて実施時期を3段階に分けた。第1段階は3月31日付で市長選決したもので、地方法人課税の見直しやふるさと納税の申告特例についての規定に関することなど、改正時期が遅れることで市民への不利益が生じないよう配慮した項目であり、第2段階は今回審議するもの、それから第3段階は9月以降にまた審議予定のものである。今回審議の第2段階の内容はこの時点でも間に合う4つの項目についてである。1つ目は、かつて日本専売公社があったときに、産休品とされていた6種類の紙巻きタバコが通常の紙巻きタバコよりも低い税率であったのを廃止するタバコ税の見直し。2つ目は、適用者へ所得税で税を引き切れなかった場合に、個人住民税から控除する住宅ローン減税の措置の対象期間の延長。3つ目は、わが町特例導入に関連して、新築サービス付き高齢者向け賃貸住宅、いわゆる沙耕住の減税を最初の5年間3分の2減税するなどの固定資産税の特例の見直し。4つ目は、出国時の譲渡所得課税の特例や番号法改正に伴う措置などのその他の改正であるとのことでした。以上のような説明の後、4名の委員から質疑があり、その主なものは、タバコ税の税率の見直しで税率が高くなり、市へ入る税額も上がるということだが、これはあくまでもそれら旧産休品タバコの喫煙者が吸い続けることが前提で、喫煙をやめてしまう人が多くなれば税収入は減ることなのか、番号法の改正に伴う措置に関連して納書や納入書などは個人名があれば特定されると思うが、あえて個人番号をつける意味がわからない。そういうものが記載され、送られたりする作業を行われることで、それだけ個人番号の情報が漏れることになりやすいので、できるだけ避けた方が良いのではないか。固定資産税の改正における新築サービス付き高齢者向け賃貸住宅、沙耕住の減税について、本市では現在2棟の該当施設があるとのことだが、それぞれが今何年目なのか、また減税する税額を6分の5から2分の1の範囲内で各自治体で決めるとのことであるが、沙耕住を誘導したければ減税割合を高くすることも考えられる。近隣自治体の中でそのような例はあるのか。ふるさと納税の申告特典についての規定で税額の控除額の上限の引き上げはどのくらいを見ているのか。住宅ローン減税期間延長について対象者に対しどのような通知や説明をするのかというものでした。市側の答弁では、旧産休品タバコ税率引き上げに伴う増収見込みにおいては、それらのタバコの喫煙者が今後も喫煙することを前提としていることについては指摘のとおりである。番号法改正に伴う措置については、番号をつけなくてはならないが、番号がなくても個人が特定できるのではないかという指摘はそのとおりである。しかし、例えば同姓同名、同生年月日などで区別がつかないこともあり、番号をつけることで別人と間違えることを防ぐ大きなメリットがある。
セキュリティの問題は言われる通りどうやって防ぐかという課題が残っている。査考中の減税の対象施設の年数については1棟が2年目、もう1棟が1年目である。査考中誘導目的で税率割合を高くする近隣自治体の例があるかについては従前3分の2だったのを多摩市は踏襲したが3分の2よりも少ない2分の1で進めようという自治体もある。減税割合を多くする例は聞いていない。従来と同額で進めるところが一番多いようである。ふるさと納税の税額の控除額の上限の引き上げについては従前は個人市民税の所得割の金額に応じて異なりそれが倍増されたのでその人の税額に応じて変わるということだ。それぞれ個人にかかるものの範囲が広がったということになる。市民の中でどの辺の方が多いという分析は行っていない。住宅ローン減税期間延長の通知や説明については所得税関係での税制改正のお知らせという形で行っている。対象期間延長であるから現在受けている人の所定の期間が延びることではなく入居年次などで異なるので新たな人に対する PR は国が行っているものにとどまっているといったものでした。第63号議案については意見討論なく挙手全員により可決すべきものと決しました。次に27陳情第7号憲法違反の戦争立法括弧安全保障法制関連法案を成立させない意見書提出を求める陳情及び27陳情第8号憲法違反の戦争立法括弧いわゆる平和安全法制関連法を成立させない意見書提出を求める陳情を一括議題として審査いたしました。それぞれ陳情の提出者の申し出による市民発言を聞いた後国の戦艦事項に関する内容のため委員間の意見交換を行いました。主な意見内容は平和安全法制と呼んでいる11本の法律案が憲法に違反しているのかどうかについての認識見解をそれぞれの委員で明らかにしてもらいたい。憲法違反の法律と考えるから作っていけないということでなく災害救助で評価を受けてきた自衛隊員を戦場に送るのを許してよいのかも問われている。命がけでもストップさせなくてはならない。昔子どもたちに憲法の話という本で示したように武力で平和を作らないという姿勢で日本はずっとやってきた。それは世界中から信頼されている一つの重たい柱だ。法案成立は平和を積極的に武力でない方法で作ろうとやってきた流れにも反する。今回の法案の決め方、進め方、共有の仕方に対し自分たち議会人が是として良いはずがない。地域の民意を代表して市議会から意見書を出すのは当然あってしかるべきだ。憲法で二度と戦争しないと示したのに戦争を始められる条件を作っているのがこの法案ではないかと思う。どれだけの人たちの犠牲の上に70年間どこの国とも戦争しなかったということについては多くの人が肝に銘じて絶対に平和でいたいという意思の賜物であり世界に誇れることだ。この誇りを次世代、未来へきちんと引き継いでいくのが今生きている大人の責務である。その責務を果たすために違憲であると考える安全保障関連法案を何としても成立させないようにすべきだ。政権党の一議員という立場で述べるがメディアなどでも分かるように違憲であるという声が同党の中にでも出ている。違憲であるかないか、違憲であればどのように対応していくか、現況では今後詰めていく形であると認識している。自分たちは国政に対しては政権党と同じ党員のため現内閣の指示に従う。そのため法案については合憲であると考える。二度と戦争を起こさないのは当たり前のことであり日本は他国と同様に武力行使できないことを謳っている。極めて限定的に自分たちを守るときには武力行使が若干は許されることを理解いただき武力行使に対してしっかり歯止めをかけていく。法案が違憲かどうかについては個人的にはよくわからない。違憲ではない、違憲であるといった意見については今後国会での審議をしっかり注視していくべきだと思っている。万が一の事態に備えての議論をしているにもかかわらず陳情題名の中に戦争立法を成立させないという表現がある。これはあたかも現政権が戦争を起こすレッテルではないか、もう少し冷静な議論が必要ではないかといったものでした。委員間の意見交換後まず27陳情第7号についての討論に入りました。討論は採択すべきものという意見が1名、不採択すべきものという意見が2名で挙手により採決したところ可否同数であったため委員長採決とし本陳情については採択すべきものと決しました。
続いて27陳情第8号についての討論に入りました。討論は採択すべきものという意見が3名で、挙手により採決したところ可否同数であったため院長採決とし、本陳情についても採択すべきものと決しました。次に27陳情第11号、沖縄の怒りに応え地方自治の権利を政府に求める憲章提出を求める陳情を審査いたしました。陳情の提出者の申し出による市民発言を聞いた後、国の戦艦事項に関する内容のため委員間の意見交換を行いました。主な意見内容は、今沖縄の多数の人たちが求めているのは普天間基地の無条件撤去と、どのような理屈でも新しい基地建設は認めないという2つだ。辺野古移設の本質はアメリカが老朽化した普天間基地を日本に返し、代わりに200年も持つといわれる最新鋭の基地を日本から提供してもらうことであり、沖縄の人たちがそのことに気づいているからこそ今移設反対の声を上げている。オスプレイ横田基地配備のことで俄然問題のリアリティを周辺のたくさんの人が持つことになった、沖縄にだけ押し付けるのはおかしいということが沖縄から問われている。今回の陳情は住民自治と団結自治を日本とする地方自治の権利を求める意見書ということで、寄り添うべき立ち位置にいるべきと思っているため採択の立場だ。会派全員で普天間飛行場のある宜野湾市など沖縄を訪れた。沖縄の歴史を直視し基地のない日本であるべきだと実感してきた。辺野古新基地建設を許さない沖縄の声に共鳴し、住民自治と団体自治を日本柱とする地方自治の権利を求める意見書をぜひ提出すべき。沖縄の米軍基地は中国に対する抑止力だと思う。自分は何度か沖縄を訪れたが、町は非常に繁栄し、戦争に圧迫されている感じはない。基地問題は地元にとって本当に内部な問題である。なかなかいっぺんにがらりと変わらないところについては、少しずつ変えていくしかないのではないか。そのため基地問題等について意見書を出すのは基本的に得策ではないといったものでした。委員会の意見交換終了後、27陳情第11号についての討論に入りました。討論は採択すべきものという意見が3名、不採択すべきというものという意見が3名で可否同数であったため、院長採決とし、本陳情について採択すべきものと決しました。次に27陳情第9号、コミセン公民館などの中止を求める陳情を議題とし、審査を行いました。市側からの説明の後、質疑に入り、5名の委員からの質疑がありました。その主な内容は、現役世代は実質賃金低下、退職世代は年金の引き下げという収入減の状況がある中、全体として値上げとなっていることは問題ではないか。そもそも受益者負担は、自治体が行う特定の公共事業により、特定の住民が特別の利益を得た際に、その公共事業の費用の一部を特定の住民が負担するものであるはずだ。拡大解釈され、公民館や小見線などの利用者まで特別な利益として対価を求めるのは当たらないのではないか。道路などの生活インフラと同様、公共施設使用について全て税の中から負担すべきという考えに対する市の見解は、使用料等審議会の当時のメンバー構成、どのような形でこうした施設使用料につながったのか。これまで基本的な考え方では、料金改定は100円単位であったはずだが、今回は10円単位のものが出てきている。それについてこれまで市民や議会へどう説明しているのか。消費税引き上げから今日までその分の料金転嫁はされていないが、一定の補填をしているのか。今後の使用料の見通しと施設の耐用年数や建て替えについてどう考えるか。例えば近郊5市においても受益者負担の考え方をもって使用料を設定しているのか。また使用料を取るために公共施設があるわけでなく、市民が有効にコミュニティ活動の拠点として大いに利用してほしいのが大前提のはずだが、これが逆転し、財政的に困難だから使用料が高くても良いという論理では問題と思うが、見解を求めるといったものでした。市側の答弁は、小見線公民館利用者に受益者負担を求めることについては、利用料を施設利用者に負担してもらう考えは、利用していない人も利用している人も含め、負担を分かち合いながら施設を大切に使用していこうという精神だ。実質的賃金の下がりなどの社会状況について触れられたが、利用しない市民も含め、
同じ状況下に置かれているとも考えられる。税や利用料という形で利用者、利用していない人も含めて一緒に負担していこうという考え方を尊重すべきと考える。道路などの生活インフラと同様、公共施設使用についても税の中から負担すべきという考えについては、公共施設であるため多くの人に使用、活用してもらえばと思っている。維持管理については税金で賄っている部分もあるため、この方針で進めたい。施設利用については一般の人が道路を歩く施設とは異なると考えている。今回の使用料については地方自治法の規定に基づいて利用の対価を得る、法的にもきちんと規定されたもの、規定された中のものという認識がある。当時の使用料審議会の委員については学識経験者5名、市議会議員5名、公募の市民委員2名、それ以外の市民委員が3名の15名だった。当初の議決において議会では使用料算定にあたっての基礎数値の減価償却費を入れるべきかどうか議論があった。基本100円単位であったものが10円単位で示されたことについては、昨年12月議会、今年3月議会においてすでに10円単位で示している。消費税が改正され適正な転嫁については国からも通知があり、基本方針では100円単位でも運用の中でということで整理をした結果だ。消費税引き上げ後の補填については指定管理者制度導入施設でもそうでない施設においても税で負担をしている。今後の使用料の見通しと施設の耐用年数や建て替えについては、施設にかかる経費削減をしながら合わせて使い勝手についても市民が使いやすいようにしていきたい。引き続き多くの人に良好な状態で使っていただくことが市民にも使いやすい施設になるので、その点を進めていきたい。金光市の取り組みについては、多摩地区26市中15市で多摩市のように公共施設の基本方針を策定し料金設定をしている。税記者負担を明示しているところとそうでないところがあるが、多摩市同様に進めているのは8市あり、ある程度共鳴した形で進んできている。財政的に困難だから使用料が高くても良いという論理では問題あるという考えに対しての見解はまさしくその通りであり、財政のために使用料を取るよりは多くの人に良好な状態で施設を使ってもらうことを基本としているので本末転倒しないようにしたいといったものでした。質疑終了後、27陳情第9号についての討論に入りました。討論は採択すべきという意見が1名、不採択すべきものという意見が4名でした。挙手により採決したところ、挙手総数であったため本陳情は不採択すべきものと決しました。以上、総務常任会の報告を終わります。委員長の報告は終わりました。ただいまの委員長の報告に対する質疑に入ります。質疑はありませんか。質疑なしと認めます。これをもって質疑を終了いたします。これより第63号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第63号議案、多摩市市税条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告の通りとすること、通り決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手全員であります。よって本案は委員長の報告の通り可決することに決しました。これより27陳情第7号に対する討論に入ります。討論はありませんか。まず本件に対する反対討論の発言を許します。反対討論なしとみ、三階道夫議員。17番、三階道夫でございます。27陳情第7号、憲法違反の戦争立法、括弧安全保障法制関連法案、括弧閉じを成立させない意見書提出を求める陳情、および陳情第8号も含めて討論いたします。まずは題名からして、戦争立法という法案はありません。ましてや、戦争を起こそうという
国会での意見は聞いたことがありません。平和な社会を築くには、まずは平和的な外交を第一とし、さまざまな文化や医療、経済などで良好な関係を築く、これが大前提であり、新三要件にも謳っております。また本来、核兵器や武力など、この世界になくとも平和な社会や規律が整えば、一番良いのは当然であります。しかし、残念なことに、今の時代、まだそこまでに至っておりません。今回の安全保障においては、近隣諸国の武力強化やテロ対策に伴い、万が一武力攻撃された場合、憲法13条の幸福追求権や25条の生存権の理念に基づいての隙間のない専守防衛についての法整備であります。あたかもこの法案が通れば、戦争ができる国になる等と助長するようなレッテルを貼り、国民に不安を与えるというのはいかがなものか。また、国会においては、不規則な発言、拡大解釈、感情的議論が横行し、正確で落ち着いた議論ができていない状況であり、冷静な対応や判断が望まれます。また、自衛の措置の新三要件や、自衛隊派遣の三原則など、真の意味を国民にしっかりと理解してもらう、丁寧な説明が必要であり、それを望むところであります。公明党は、平和安全法制の議論にあたり、従来の政府の憲法解釈との論理的整合性、法的安定性を維持すべきというのが一番強い主張でありました。憲法解釈の基本は1972年の見解で、一番のポイントは自国防衛としての武力行使しか認めていないことであります。それに基づいての新三要件であり、内容には我が国の存立が脅かされ、国民の生命、自由及び幸福追求の権利が根底から覆される明白な危険がある場合で、しかも国民を守るために他の適当な手段がないときに限り、必要最小限の実力行使を認めるということで、公明党が手を加えたところでございます。あくまでも自国防衛であり、他国防衛を目的とする集団的自衛権は認めていません。戦争立法と謳っていますが、戦争と防衛は違います。また、安全保障法制は憲法9条の枠を超えるものではありません。国会を延長し、審議をしていくことであり、現にこのような意見書の提出はそぐわない、そう申し上げ、不採択の討論といたします。次に本件に対する賛成討論の発言を許します。小林健一議員。小林健一です。ただいま議題となっております27陳情第7号憲法違反の戦争立法括弧安全保障法制関連法案を成立させない意見書提出を求める陳情について、ただいまの委員長報告は採択でありますが、日本共産党玉木団を代表して委員長報告に賛成し、採択の立場で討論を行います。なお、この次の議題となっております27陳情第8号憲法違反の戦争立法括弧いわゆる平和安全法制関連法を成立させない意見書提出を求める陳情についても、以下に述べるのと同じ趣旨で採択であることをあらかじめ申し上げておきます。これら2つの陳情では、言及されている11本の法律が成立すれば、これによって海外での武力行使が実施されることになり、これは明確に憲法違反であり、成立させるべきではないという趣旨のことが述べられています。これら11本の法律案については、憲法違反だという意見と憲法に合致しているという2つの意見があります。総務常任会の審査の中でも、この2つの立場に委員の意見が分かれました。合憲だとする委員の論拠は、これら11本の法律が成立することによって、海外での武力行使になる場合があるが、それは限定的なものであれば憲法違反にはならないとするものでした。
しかしその意見は以下に述べるように、合憲だとする論拠にはなり得ません。11本の法律案は次の3つの分野に分かれます。第1に集団的自衛権行使の容認です。日本への攻撃に対する反撃する権利、つまり個別的自衛権にとどまらず、日本と密接な関係にある他国への攻撃についても、限定的に集団的自衛権を行使できるというものです。これについて政府は次のように言います。1972年の政府見解をはじめ、歴代の内閣が踏襲してきた個別的自衛権を行使する権利はあるが、現憲法の下では集団的自衛権の行使は認められないとしてきた時代とは違って、日本をめぐる安全保障環境が変容し、日本と密接な関係にある他国が攻撃されると、日本の存立に関わる危機的な事態、つまり存立危機事態が引き起こされるようになり、これに対する反撃も自衛権に含まれるようにしなければならないというものです。しかし国会での議論の中では、実際の国際政治の場において、その国と密接な関係にある他国が攻撃を受けたときに、その国の存立が危機的な状態になった例、またそのことで実際に反撃して危機を回避した実例をついに政府は挙げることができませんでした。これでは法律を作る根拠がない、そもそも法律を作る必要がないということになります。また日本と密接な関係にある他国として最も想定されている米国がイラク戦争のように国際法違反の侵略行為である先制攻撃を行った場合でも、安倍首相は政府がすべての情報を総合し、客観的、合理的に判断するとして、集団的自衛権行使の可能性を否定しませんでした。日本は国連に加盟して以来、ただの一度も米国の武力行使に反対したことがありません。過去の例から考えれば、米国から言われるがままに、集団的自衛権を発動する可能性は極めて高いと言わなければなりません。しかも、ポツダム宣言を詳しく読んだことがないと世界中に恥をさらしてまで過去の日本の侵略戦争が誤った戦争だったと認めようとしない安倍首相には戦争の善悪の区別をつけられるはずがなく、ずるずると米国の戦争に加担していく可能性が極めて高いと言わざるを得ません。第2の分野は後方支援の名による戦地派兵です。安倍首相は後方支援だから海外での武力行使というようなことにはならないとしていますが、後方支援という言葉自体が安倍内閣と自民党公明党による造語です。国際政治では一般的にはそれは兵站、ザ・ロジスティクスと言われるもので、戦争の重要な構成要素、一部分であり、特に現代の総力戦では戦争の相手方、つまり敵の格好の攻撃目標になります。安倍首相は自衛隊の活動場所が戦闘現場等となる場合には活動を中止する、武器使用は必要がある場合のみで自己防護のための限定的な武器使用だなどとしていますが、戦争はサッカーの試合のようにルールがあるわけでも時間が決まっているわけでもありません。相手方はどんな手段を用いてでも勝とうとし、後方に下がっても容赦はありません。また武器の使用と武力行使の違いについては、国際的には定義は存在しないことを政府自らが認めています。武器の使用は間違いなく武力行使へとエスカレートしていきます。後方支援は必然的に海外での武力行使になります。3つ目の分野は治安維持活動です。PKO、国連平和維持活動法を改定することで一定の停戦合意があり、なおかつ紛争は継続しているような場で、国連決議に基づくが、しかし国連の活動ではない。2001年から14年にかけてアフガニスタンで展開された国際治安支援部隊 ISAF、 ISAF が行ったような活動への参加が可能になります。この ISAF では13年間で約3500人の戦死者が出ています。それらの現場では過去自爆テロによる死傷、誤って民間人を殺傷することも日常茶飯事になっていました。安倍首相はそういうことがないように願望しているのかもしれませんが、それは願望であって現実ではありません。自衛隊員が殺し殺される過酷な環境に追い込まれることは間違いありません。
以上述べたように11本の法律案のどの分野をとっても海外での武力行使になり、戦争のメカニズムから言ってそれは限定的にはなり得ません。これは明確に憲法違反であり、憲法に違反する法律は作ることはできません。憲法違反ということに付け加えてもう一つ言っておきたいのは、この法律ができれば否応なく自衛隊員と自衛隊員に準ずる若い人たちが戦場に送り込まれることになりますが、そんなことを許していいのかという問題です。自衛隊員はこの間、東日本大震災をはじめ土砂崩れの現場などで人命救助や被災者支援の任務に当たってきました。私もそういう現場をこの目で見てきました。また私自身も5歳の時に大洪水の中自衛隊に救助された一人です。災害出動で生きがいを持って任務に当たっている自衛隊員を人殺しの任務に就かせてはなりません。憲法9条は単なる理想を述べたものではありません。神棚に飾って拝む対象でもありません。日本はヨーロッパ諸国やアメリカ、ロシア、中国などと違って憲法9条の下で外国に軍隊を派兵したことがない国として、私たちの想像をはるかに超えて世界から信頼をされています。この信頼される力、信用力を使ってアフリカやアジアの地域で実際に武力紛争を解決してきました。このことこそこれから世界にもっともっともっと輸出していくことではないでしょうか。先日満蒙開拓団の悲劇を描くとともに残留孤児の支援に力を尽くしてきた長野県阿智村長覚寺の山本慈照住職の半生を描いた映画を見ました。この中で阿智号開拓団510人のうち10人しか帰ってこなかった中、奇跡的に帰ってきた少年義助に山本慈照住職が、騙す者と騙される者がいて初めて戦争が起こる、これからは騙されないようにしなければならないという意味のことを言う感動的な場面があります。戦後70年の今、再び騙そうとする者が現れました。しかし今度は決して騙されない。2つの陳情の審査の中で私はこの決意を固めることができました。衆議院の憲法審査会の場で戦争法案が憲法違反だと明確に断じた3人の憲法学者をはじめ、本当に今幅広い分野の方たちが戦争法案は成立させるべきではないという声を上げています。この中で戦前天皇制政府と軍務の言いなりになって国民住民を戦争に動員する役割を担った地方自治体と地方議会が今勇気を持って戦争と戦争につながる一切の動きに反対する意思表示をすることがとりわけ大切ではないでしょうか。例えば青森市の鹿内博市長は新聞赤旗市場でこう語っています。日本は戦争をしない、させないと明確に対外的、国際的に約束したのが9条であり、全文そのものです。違憲とした憲法学者の見解は大きな説得力があります。今回政府が出してきた法案はいわば戦争への準備法案です。中略、戦争の準備をするということは何かの拍子に準備が行為に結びつき、その行為に歯止めが効かないということになります。過去の戦争は中国、南方諸島、真珠湾などへ広がっていきました。戦争は一旦始まるととどまることを知らない。一言で言って今回の法案はダメですと。この陳情趣旨にあるように、多摩市議会が戦争法案反対の意思表示を明確にすることはもちろんですが、多摩市の安倍市長もこの意思を明確にしていただきたいと思います。最後に、戦死して遺骨になった兵士の心情に託して戦争の非道さを歌った竹内幸三さんの骨の歌うという詩を紹介したいと思います。竹内さんは三重県出身で日大専門部、今の日本大学の映画科を卒業後入営、1945年フィリピンで24歳で戦死されました。戦前残していた文章が戦後に書籍としてまとめられ、先日 NHK の BS の番組などでも紹介されました。骨の歌う竹内幸三。戦死や哀れ、兵隊の死ぬるや哀れ、遠い他国でひょんと死ぬるや、黙って誰もいないところでひょんと死ぬるや、
ふるさとの風や恋人の目や、ひょんとキュールや、国のため、大君のため、死んでしまうや、その心や、こけいじらしや、哀れ兵隊の死ぬるや、こらえきれない寂しさや、泣かず、吠えず、ひたすら銃を持つ、白い箱にて故国を眺める、音もなく何もない骨、帰っては来ましたけれど、故国の人のよそよそしさや、自分の事務や女の身だしなみが大切で、骨を愛する人もなし、骨を骨として勲章をもらい、高く崇められ、誉れは高し、なれど骨は骨、骨は聞きたかった。絶大な愛情の響きを聞きたかった。それはなかった。ガラガラ、どんどん、ジムと常識が流れていた。骨は骨として崇められた。骨はチンチン音を立てて粉になった。ああ、戦場や哀れ、故国の風は骨を吹き飛ばした。故国は発展に忙しかった。女は化粧に忙しかった。何にもないところで、骨は何にもなしになった。以上申し上げて、2つの陳情に対する採択の立場での意見討論といたします。次に、本件に対する反対討論の発言を許します。反対討論なしと認めます。次に、本件に対する賛成討論の発言を許します。伊地知京子議員。3番、伊地知京子です。27陳情第7号および第8号について、採択の立場で意見を述べさせていただきます。私たち生活者ネット社民の会は、今の政権が打ち出している、いわゆる平和安全法案に反対します。いわゆると申し上げましたのは、この法案が言葉とは全く逆の、戦争法案、地球のどこへでも戦争しに行くための法案だからです。まず、集団的自衛権の行使は明らかに違憲です。これについては、今、議員、憲法学者、文化人、そして一般市民まで声を揃えて強く訴えていますので、今ここでは繰り返しません。後方支援という内輪にしか通用しない言葉を使ってごまかそうとしていますが、安倍内閣が自衛隊にやらせようとしているのは兵隊の任務です。これは武器弾薬から食料まで、戦争に必要なあらゆる物資を補給するという、まさに戦争行為の根幹をなす行為です。首相は安全が確認された地域で行う、危険であれば即撤退する、という趣旨の答弁を繰り返していますが、まず、危なくなったら逃げ出すなどということが、現実の作戦上許されるはずがありません。もしそんなことをしたら、日本はそれこそ国際的な信用を失います。第一、補給しているところを攻撃された場合に絶対に逃げられるのだと、なぜ首相が断言できるのでしょうか。戦場ジャーナリスト、司馬玲氏の記事を紹介したいと思います。自衛隊が米軍等の後方支援を行っても、なおリスクが高まらないと安倍政権が主張する根拠は、現場の部隊長などが人の殺傷や物の破壊行為が行われているか否かという明らかな事実により客観的に判断し、活動を一時休止、避難するなどして危険を回避するからだという。しかし、客観的な判断する間もなく命を落とすことになりうるのが、紛争地の現実である。例えば、陸自などが米軍の人員や物資を輸送する際、IED の被害に遭う可能性が高い。IED とは、手製の爆発物の総称で、イラクやアフガニスタンなどで路肩に仕掛けられた爆発物が通りがかった米軍等の車両を吹き飛ばすことが多発したため、路肩爆弾とも訳される。実はこの IED こそ、対テロ戦争における米軍にとっての最大の脅威だったのである。2001年から現在に至るまで、イラクとアフガニスタンで死亡した米軍関係者は6840人、そのうち
IED によって殺された米軍関係者は2550人と実に半数近くにも上るのだ。そもそも兵站を担うということは、自衛隊が同盟国の戦争行為の一部に組み込まれるということで、その組む相手は正真正銘の軍隊です。軍隊と一緒に活動し、軍隊の仕事の一部を自衛隊が担うのであれば、それは自衛隊を軍務に就かせるということです。それなのに、自衛隊は法的には警察予備隊のまま、軍法もなければ万が一殉した場合どう扱うかの決まりもない、こんないい加減な状態で自衛隊員を先ほど申し上げたような危険な任務に就かせる、それは国家の不誠実であり国民への背信行為と言っていいと思います。これ以外にも今回出された平和安全法案の問題点は多々ありますが、以下の3点についてこの場で指摘しておきたいと思います。まず、正式名称、我が国及び国際社会の平和及び安全の確保に資するための自衛隊法等の一部を改正する法律案、この11本の法案が一括法として審議されようとしているということです。これらは自衛隊法、PKO 法、周辺事態法、武力攻撃事態法など一つ一つが非常に重大な意義と内容を含んでいるものです。これをまとめて審議しようという乱暴で性急な態度に今の政府の体質がはっきり表されていると私は思います。要するに、一応真面目に審議しましたよと形だけ取り繕って、無理やり自分たちの思い通りの法律を作ってしまおうということです。そしてそこまで大急ぎで大慌てで関連法を整備しなければならないほど今の私たちを取り巻く状況が変化したということを安倍首相はいまだきちんと証明できていません。例えば、自衛隊機の緊急発進、スクランブルの回数が10年前と比べて7倍になったという話をされたことがありますが、これは日本の国防が危機的状況にあることの証明にはなりません。2014年のスクランブル回数が943回、2004年が141回ですから、そこだけ見れば7倍というのは本当です。しかし、それは最も少ない年と比較しているだけで、1980年から1990年代初めまでは常に毎年600回から900回のスクランブルが起きていました。その後、2000年代に100回から300回にまで減少していたのが、2013年になって突然24年ぶりに800回を超えたのです。そして昨年でも増えたのはスクランブルだけで、領空侵犯されたケースはゼロでした。これをもって日本をめぐる状況が非常に危機的な状態にあるということは到底言えないと思います。もう一つは、日本が例えば米軍の兵站を担えば、当然アメリカと同一視され、アメリカ同様に恨みを買い、日本国民がテロの脅威にさらされるということです。今、世界で最もテロの標的にされているのはアメリカ人ですが、もし法案が通って、自衛隊が米軍と一緒に活動し始めたら、日本人も同じ立場に置かれてしまいます。世界一強い軍隊を持つアメリカが、一番多くテロの被害に遭っているという今のこの現実は、武力で平和は担保できないという真理を私たちに教えてくれています。そして、軍備には莫大なお金がかかります。現に今回、オスプレイを含む戦争用パッケージ一式を買う値段が、ちょうど社会保障を削減した分と同額ぐらいになっています。つまり、戦争するということ、あるいは戦争できるだけの軍備を持つということは、私たち国民を危険にさらし、経済的、社会保障的にも圧迫するという事実を意味しています。こんなことを進めて喜ぶのは、武器を作って儲けている市の商人たちだけです。その意味でも、日本は軍産複合体が異常に膨れ上がったアメリカの後を追おうとしています。こんなことは絶対に許すわけにはいきません。このように、法案が通る前ですら、私たちの暮らしは脅かされ始めています。この上、平和の名のもとに日本を戦争できる国にしようとする今の政府のやり方を見て、市民が自治体に成立させない意見書を出してほしいと求めるのは当然のことだと思います。非核平和都市宣言を掲げる多摩市の市長として、
安倍市長にはぜひ断固とした意思表示を示していただきたいと思います。以上をもちまして、生活者ネット社民の会の意見といたします。本件に対する賛成討論の発言を許します。賛成討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより27陳条第7号憲法違反の戦争立法安全保障法制関連法案を成立させない意見書提出を求める陳情を挙手により採決いたします。本件に対する委員長の報告は採択であります。本件は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本件は委員長の報告のとおり採択することに決しました。これより27陳条第8号に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより27陳条第8号憲法違反の戦争立法いわゆる平和安全法制関連法を成立させない意見書提出を求める陳情を挙手により採決いたします。本件に対する委員長の報告は採択であります。本件は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本件は委員長の報告のとおり採択することに決しました。これより27陳条第9号に対する討論に入ります。討論はありませんか。まず本件に対する反対討論の発言を許します。岩永久香議員。岩永久香です。ただいま議題になっております27陳条第9号、コミ船、公民館などの公共施設の使用料の値上げ中止を求める陳情について、改革未来を代表し、委員長報告に賛成の立場で意見討論いたします。本陳情は、本定例会に提出された各公共施設の使用料改定に対し、値上げ見直しは中止をしてほしいこと、および現在、公共施設の使用料設定にあたっての根拠方針について、抜本的な見直しを求める内容です。私たち改革未来は施設を利用する方に利用料を負担していただくことは必要なことであると考えています。そしていくつかの課題を指摘しながらも平成17年に策定した基本方針を利用料の設定根拠として認めてまいりました。その立場からこの陳情趣旨には賛同できません。しかし現在多摩市では公共施設の全体的な在り方を検討する段階に入っており、そのことは今後の施設使用料の設定にも少なからず影響があると考えています。多摩市公共施設の見直し方針と行動プログラムが示され、公共施設については今後の方向性について議論の途中です。使用料の見直しは平成17年に策定された基本方針に基づく見直しとはいえ、施設の損廃も含めて議論している最中に使用料の値上げを先行させていくことは市民の理解が得にくいのではないでしょうか。また使用料の見直しで得られた収入が施設の良好な維持管理を保障するものではないことも正直に市民に伝えるべきではないでしょうか。今後は公共施設の見直し方針と行動プログラムと公共施設の使用料設定にあたっての基本方針を連動させながら、施設の在り方とその費用負担について検討を進めていくことが求められます。使用料設定にあたっての基本方針そのものについても、方針が決定された平成17年3月からの時間の経過と、公共施設をめぐる状況変化を踏まえ、改めて見直していく必要があると考えています。さて、今回の各公共施設の使用料改定には賛成しましたが、市民に分かりやすい使用料設定という基本方針を踏まえて、次の点を指摘しておきます。今回の改定では、公共施設使用料の設定にあたっての基本方針を踏まえつつ、消費税増税分を適切に転嫁するためとの理由で、使用料の設定を10円単位としました。
議会提案までに市民への説明や意見聴取をしてきたことは承知しておりますが、利用者の立場や実際に金銭を収受する立場を考慮すれば、基本方針通り100円単位の利用料を設定にすることが望ましかったと思います。また、例えば温水プールの個人使用料について、消費税を適切に転嫁したはずにもかかわらず、見直し後の使用料金額の設定がそれだけを理由に説明できない内容になっているものもあります。料金設定の根拠を分かりやすくしていくという使用料設定の基本方針とはやや乖離するような状況も見受けられるのではないでしょうか。基本方針に基づく使用料の改定というのであれば、このあたりの矛盾についてももう少し丁寧な説明が必要になるのではないでしょうか。陳情者の皆様のご要望には答えられませんが、公共施設の使用料設定の基本方針については、今後、多摩市が取り組むべき方向に合致していくよう、内容を捉え直していくことは本来必要であると考えています。以上を申し述べ、不採択の立場での討論といたします。次に、本件に対する賛成討論の発言を許します。橋本由美子議員。橋本由美子です。27陳情第9号、古民家、公民館など公共施設使用料の値上げ中止を求める陳情について、委員長報告は不採択ですが、日本共産党多摩市議団を代表して、採択の立場で意見討論を行います。併せて今議会の健康福祉委員会、生活環境委員会、そして子ども教育委員会に関連条例が上程されていますので、その条例案に対する考え、および私たち会派が行った修正案についての考えも申し述べたいと思います。まず、この陳情についてでは、2つの内容が含まれています。1つは、これ以上の値上げは市民生活に影響するから、今回の値上げ計画は中止してほしいというものです。今回の公共施設使用料の見直し計画による古民家と公民館など使用料の値上げは、実質的には2005年の基本的な有料化、2013年1月からの値上げに次ぐものです。そもそも2005年に導入された公民館、古民家などの有料化及び2013年1月の値上げによって、お金のあるなしや所得の高い低いなどによって、公民館、古民家などを利用する市民に利用しやすい市民と利用しにくい市民との間で格差が生まれています。非正規雇用などが拡大し、20代、30代は家賃を払い、食べていくだけでも大変な人が増えています。本来は仕事以外にも文化、スポーツ面でも活動の輪を広げてほしい世代が、時間的にも経済的にも余裕がないということは、個人的だけではなく社会的な問題です。使用料の値上げをすることは、この格差をさらに助長することになります。20代、30代だけでなく、実質賃金の低下は、働き世代全体の問題であるとともに、退職世代にとっては、年金の引き下げ、医療、介護の負担増などがあります。所得の格差もより一層広がっています。今回の使用料の見直しは、基本方針の進行上のスケジュールに沿って行い、予約上の関係で来春の実施、約1年前の今6月議会で決めるものです。これ以上の格差を作らず、なおかつ少しでも格差を和らげるとともに、現在でも高すぎる料金設定についての値下げは当然行うとともに、値上げする部分は政治的判断で見送りという措置を取るべきです。私たちは市がその判断を取らないことに対しては修正案も必要と判断をいたしました。次に3年ごとに値上げする根拠の公共施設使用料の基本方針に対する考えです。基本方針の一つが受益者負担の原則です。そもそも受益者負担とは自治体が行う公共事業等によって特定の住民が特別な利益を受ける場合、その公共事業の費用の一部を負担とするというのが本来の意味のはずです。それが次第に拡大解釈され、現代のように公共施設を使ったから特定の利益を得たといって、公共施設の維持管理にかかる費用の一部を負担させるようになっています。総務委員会でも明らかにしたように、住民が憲法25条に掲げる健康で文化的な最低限度の生活、つまり最低限
健康で文化的でなければならない生活を営む権利を具体化するために、公民館や古民家などの施設を使用し、その基本的人権を具体化する行為は、人権が実現したということであって、決して特別な利益を得たということではありません。また、公共施設を使う人と使わない人との公平性という議論があります。目の前に施設があっても使わない住民もいます。使う必要がないと判断したというもので、行政はもっと使ってくださいと利用を促したり、仕事や多忙で利用できない住民や経済的にも厳しい人たちに、どうしたら利用してもらえるのかと知恵を絞ることはあっても、利用しない住民、利用しにくい住民と、利用している住民との負担のバランス論に乗った受益者負担論で、これ以上の負担を強いるのは必要ないと考えます。実際、陳情者の言葉にあるように、今回の値上げは庶民感覚から離れ始めています。夜間に仕事を終えて学習会などを企画すると、消費生活センターの講座室でも、長山公民館集会室でも夜間1680円、関戸公民館第一学習室でも夜間1370円など、私はとても我慢してくださいとは言えない料金設定だと考えます。次に共通的な使用料算定ルールの確立という原則です。施設の利用にかかる費用の中に、人件費、物件費、減価償却費、交際費などまで入れていること自体が誤りだと考えます。例えば、交際費を入れれば、関戸公民館など費用が本当に高くなってしまいます。また、施設の性質別負担率という考え方の中で、公共施設を使用してもらうことを行政側からのサービスと捉え、これを基礎的サービスと、基礎以上のサービス、つまり生活や余暇をより快適で潤いあるものにするためのサービスに分けています。しかし、公共施設を使用することはその権利を行使することであって、市からサービスを受けているというものではありません。税負担や使用料負担の対価としてサービスを提供することが自治体の仕事であるかのように考えること自体、問題ではないでしょうか。こういう考えをもとにして、公民館、古民家などについては、負担割合を税50、利用者負担50という考えに立ち、これが使用料の大幅値上げにつながっています。この原則も含めて見直すべきです。3つ目は無料減免規定の見直しの原則です。公共施設をより多くの住民に無料で提供するための努力は、決して時代遅れでも例外でもありません。どういう人たちが無料低廉に文化やスポーツに触れ、楽しんでもらうかは自治体に投げかけられた課題であり、その点の納得合意にとことん時間を割く必要があると思います。私たちは今の財政状況も踏まえた上で、今すぐ全てを無料に戻せと言っているわけではありません。一律に値下げすべきと言っているわけではありません。しかし現在の基本方針に乗って、時期が来たから上げていくというやり方は見直さなければなりません。学校給食において材料費のみ負担してもらっているように、公共施設の使用料の分野でも電気代、水道代などは負担してもらうという考え方に立った基本方針も考えていくべきではないでしょうか。少なくとも今回の値上げはストップし、値下げできる部分はそのまま値下げする措置を取るべきだと考えます。こうした意味でも本陳情は採択すべき内容と考えます。日本共産党玉城議団は、健康福祉委員会の第72号議案、総合福祉センター使用料、生活環境委員会の第65号議案、地区市民ホール使用料、第66号議案、コミュニティセンター及びコミュニティ会館使用料、そして子ども教育委員会第79号議案、公民館使用料に関する4本の条例案については、一部値下げになる部分があり、それに反対するものではなく、あくまで値上げに反対するという立場で修正案を提案、値上げのみの条例については、否決の立場を取ったことも併せて申し述べておきます。今、オリンピックに向けた国立競技場の建設費問題が話題を呼んでいます。過去の開催国のメインスタジアム建設も膨大なお金をかけても、日常的な利用者が少なく、負債が問題になっているのに、日本はその教訓を学ばず、高くても仕方がない論に走ろうとしています。日本の技術力と冷静な判断によって計画的に生かしていけば、こんな莫大な金銭的負担なしでもと諸外国からも見られているようです。
日本の国全体の在り方として豪華な施設づくりに走るより多くの人がスポーツや文化に日常的に親しめる方向に向かっていく、この基本が21世紀の施策全体に貫かれることが地方自治体にとっても重要なことではないか。今回の公共施設使用料問題を通してこのことを考えざるを得ませんでした。本日朝、女子サッカーチームなでしこジャパンが勝利、決勝進出が決まりました。スポーツへの憧れの思いが青少年に広がっていくことは大変喜ばしいことです。一方で金銭的負担の大きさでスポーツ参加を諦めざるを得ない青少年たち、文化活動に時間もお金も割けない若い世代をなくす、それは個人の努力だけでは解決できません。ましてや受益者負担論に没している限り希望の道は開けてこないのではないでしょうか。基本方針の見直し過程でぜひともこうした観点についてとことん話し合える場を作ることが必要であることを申し上げ、日本共産党魂議団を代表しての公共施設使用料に関する本陳情への討論といたします。次に本件に対する反対討論の発言を許します。反対討論なしと認めます。次に本件に対する賛成討論の発言を認めます。賛成討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより27陳情第9号、小見線、公民館など公共施設使用料の値上げ中止を求める陳情を挙手により採決いたします。本件に対する委員長の報告は不採択であります。本件は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本件は委員長の報告のとおり不採択することに決しました。これより27陳情第11号に対する討論に入ります。討論はありませんか。まず本件に対する反対討論の発言を許します。三階道夫議員。27陳情第11号、沖縄の怒りに応え、地方自治の堅持を政府に求める意見書提出を求める陳情について、公明党を代表し討論いたします。国と地方自治の十分な話し合いがさらに必要ではあると思いますが、今陳情において、国が一方的に従わせようとしている、そのことに地方自治の堅持とありますが、国と沖縄県とのニュース等の報道でもありますけれども、それ以外にもさまざまな交渉やルール等があり、それは沖縄県だけではなく、他の自治体においても同じように交渉の仕方などあると思われます。今回の問題は、国、沖縄、また米国と国際社会を背景に複雑化しています。これまで少しずつの交渉ではございますけれども、確実に基地の縮小や整理も進んでおります。その交渉は時間をかけ、時に応じての対応など慎重に協議してきたものと思われます。文面にある他の団体を見て見ぬふりというのではなく、安易に意見書として提出するのは得策ではない、そのことを申し述べ、今陳情に対して不採択の討論といたします。次に本件に対する賛成討論の発言を許します。オリット・サヨコ議員。おはようございます。オリット・サヨコです。27陳情第11号、沖縄の怒りに応え、地方自治の堅持を政府に求める意見書提出を求める陳情について、改革未来を代表して委員長報告に賛成し、採択の立場で意見討論いたします。沖縄は6月23日、沖縄の全戦没者を追悼する慰霊の日
を迎えました。1945年6月23日に3ヶ月近く続いた旧日本軍の組織的戦闘が終結してから今年で70年です。沖縄は70年です。沖縄は終戦後の27年間の米国の統治下で基地の島と化し、今も過重な基地負担は解消されていません。糸満市の平和記念公園の平和の礎には24万1336人が刻銘されています。犠牲者は一般住民約9万4000人、日本軍は9万4136人、米軍は1万2520人の計約20万人が戦後70年となった今も約200トンの不発弾が地中に残されているとされています。推計で約3000人の遺骨が収集されてないのが現状であると言われております。沖縄は戦後が終わってないのだと言えるのではないでしょうか。さて、陳情の理由の中で地方自治を軽んじているとしか思えない政府の姿勢の状況が記されています。2014年、名護市民と沖縄県民は4つの選挙で辺野古に新基地を作らせない意思を明確に示しました。この民意を受けて、翁長知事は就任直後の11月から政府に再三面談を求めていました。しかし、首相との面談が実現したのは4月11日でした。実に選挙後約6ヶ月間、民意をあるがままの受け止めることなく、ない姿勢が続き、無視を続けてまいりました。翁長知事は首相との面談で、日米首脳会談でオバマ大統領に沖縄の意思の伝達を強く要請しましたが、しかし4月28日の首脳会談では首相はグアム移転には全く触れることなく、県知事が反対でも辺野古移転を進めていくと強調いたしました。一国の首相が民意を尊重しない姿勢は住民自治を否定するものではないでしょうか。また沖縄県民の代表である知事の要望をオバマ大統領に真意を伝えない姿勢は団体自治を否定するものとも言えます。沖縄の問題は沖縄だけの問題ではなく、私たち国民全体の問題であると考えます。国による沖縄への問答無用の基地建設強行は地方自治の危機だと言えます。復帰後も沖縄は本土の 18% が基地にされ続け、在日米軍の大半を担わされ、戦後は終わっていない日常が現状も続いているわけです。この事実を踏まえ、辺野古新基地建設を許さない沖縄の声に共感して、多摩市議会から住民自治と団体自治の2本を柱とする地方自治の堅持を求める意見書を国会と首相及び関係大臣に提出することは責務だと考えます。なお、改革未来7人で去る6月4日5日と沖縄の宜野湾市の普天間飛行場、嘉手納飛行場の実態と糸満市の平和記念
公園、ひめゆりの塔を視察をしてまいりました。改めて二度と戦争をしてはいけないという強い思いを共有できた視察でした。その意味において27陳情第7号憲法違反の戦争立法安全保障法制関連法案を成立させない意見書提出を求める陳情と27陳情8号憲法違反の戦争立法いわゆる平和安全法制関連法を成立させない意見書提出を求める陳情に対しても採択であることを申し上げ賛成の討論といたします。以上です。次に本件に対する反対討論の発言を許します。反対討論なしと認めます。次に本件に対する賛成討論の発言を許します。小林健一議員。小林健一です。27陳情第11号沖縄の怒りに応え地方自治の権利を政府に求める意見書提出を求める陳情について日本共産党魂議団を代表してただいまの委員長報告は採択ですが委員長報告に賛成し採択の立場で意見討論を行います。この陳情には2つの課題が内在しています。1つ目の課題は沖縄県名護市辺野古への新基地建設は沖縄県民の民意に背き道理がないということ。もう1つは国が地方自治体の意思を無視して基地建設を強行することには道理がないということです。まず第一の辺野古への新基地建設は沖縄県民の民意に背き道理がないという課題についてです。名護市民と沖縄県民は4つの選挙つまり2014年1月の名護市長選同年9月の名護市議選11月の沖縄県知事選及び沖縄県議選12月の総選挙でなぜ新基地建設反対の意思表示をしたのでしょうか。今沖縄県民が求めているものは普天間基地の無条件撤去とどんな理屈を政府がつけたとしても新しい基地建設は認めないというものです。そこに至った理由を考えてみたいと思います。1995年9月4日沖縄県に駐留する海兵隊員らによる少女暴行事件をきっかけにして普天間基地の返還を求める大運動が起こりこれを本土にも大きく広がりました。この中で普天間基地返還の日米合意がなされたわけですがこれが辺野古への基地移設つまり辺野古への最新鋭の基地建設にすり替えられました。実はこの日米合意の本質は老朽化した普天間基地に代わる最新鋭の基地建設をアメリカが望みこれを最優先で実行することを日本政府が約束したというところにあります。そのことを危険な普天間基地の返還には辺野古移設の道この道しかないという言い方でことをしているわけであります。そのことに沖縄県民はもうとっくに気づいています。また沖縄における米軍基地の存在が沖縄の経済と社会の発展を阻害する最大の要素でありアジアと世界の平和の障害であることもこの間沖縄県民が共有する認識になってきたのではないでしょうか。そもそも沖縄の米軍基地は沖縄戦と沖縄戦後の最中県民が家を追われて米軍の収容所に入っている間に米軍が国際法に違反をして民有地を勝手に接収したものでありさらに戦後も沖縄が米国の直接統治下に置かれる中米軍が銃剣とブルドーザーによって民有地を奪い取ったものです。本土の米軍基地の成り立ちとは全く違うこの経過が示していることは尾長武史県知事が指摘をするように沖縄県民はただの一度も自ら基地のために民有地を差し出したことはないのです。先日自民党の
若手中堅国会議員の会合で、作家の百田直樹氏から、普天間基地は田んぼの中にあり、周りに何もなかった、商売になるということで人が住み出したという趣旨の発言が出され、これに参加者が同調して大問題になりました。これは沖縄県民を侮辱する発言であるとともに、沖縄の米軍基地の成り立ちさえ知らない彼らの無知ぶりを図らずもさらけ出すものになりました。1996年に私たち党市議団で宜野湾市役所を視察で訪れた際、宜野湾市の職員が普天間基地があるところには、かつて南西から北東に琉球国王が普天間宮に参詣する参道が通り、その両脇には琉球松の並木があって、下に降りずに枝から枝へと伝っていけるほどの見事な並木で、1932年には国の天然記念物に指定されたそうですという説明をしてくれました。そして基地が返還されたら、まずその並木を復活させたいと語っていました。これがかつての並木です。沖縄は大和の歴史区分でいう江戸時代に入って、薩摩藩によりその富を収奪されるようになり、明治維新後はいわゆる琉球処分によって大日本帝国の統治下に入れられ、その挙句の果てに沖縄戦で実に県民の4人に1人の方が命を奪われました。そして戦後は米国の軍事占領下で自由と土地を奪われ、いわゆる本土復帰後も過酷な米軍基地の負担を押し付けられたままになっています。沖縄には日本国憲法が適用されていない実態があることは明らかです。沖縄県民の今日の民意合意は、この過酷な歴史の中で自由と平等、平和を戦い取る運動の中で出来上がったものであり、一朝一夕にできたものではありません。今沖縄では日米安保を認めるものも認めないものも、普天間基地撤去と新基地建設反対の一点で共同が作られています。民意がそういうことであれば、辺野古はじめ沖縄県内には新しい基地は作らない、このことを前提にして普天間基地撤去をどう具体化するかを日米両政府で考えるのが筋ではないでしょうか。アメリカ政府とアメリカ軍が海兵隊の訓練する場所が必要というのであれば、グアムでもハワイでもアメリカ本土でも移設をすればいいのではないでしょうか。政府はもちろん、残念ながら多くのメディアも、沖縄の米軍基地は中国の脅威に備える軍事的プレゼンスであるという前提のもとに議論をし報道を行っています。しかし普天間基地に駐留する海兵隊をはじめ、沖縄に駐留している米軍は日本と沖縄を防衛するものではありません。過去の例が雄弁に語っているように、中東をはじめ他国に先制攻撃をかける米軍の兵站基地であり訓練基地です。日本の防衛とは何の関係もありません。沖縄をはじめ日本に米軍が駐留する理由は2つです。1つは無償で、アメリカから言われるがままにどこにでも基地用地を提供してくれる上に、思いやりでお金までたっぷりとくれる大変素晴らしい得難い友人であること。今一つは高度な軍需産業が存在し、そのことが背景にあって兵器のメンテナンスなどが容易であることです。さて、陳情が示しているもう一つの課題は、国が地方自治体の意思を無視して基地建設を強行することは憲法違反であり道理がないということです。日本国憲法の第8章、地方自治の第92条では、地方公共団体の組織及び運営に関する事項は、地方自治の本旨に基づいて法律でこれを定めるとされていて、これに基づき地方自治法の第1条では、この法律は地方自治の本旨に基づいて、地方公共団体の区分並びに地方公共団体の組織及び運営に関する事項の大綱を定め、合わせて国と地方公共団体との間の基本的関係を確立することにより、地方公共団体における民主的にして能率的な行政の確保を図るとともに、地方公共団体の健全な発達を保障することを目的とする。また第1条の2、第2項では、国は地方公共団体の自主性及び自律性が十分に
発揮されるようにしなければならないとしています。ここにいる地方自治の本質とは、住民自治と団体自治ですが、この団体自治にこそ、国と地方自治体とは、この団体自治こそ、国と地方自治体とは対等の関係にあることを示しています。それを考えれば、辺野古問題での現在の政府の対応は、団体自治を明確に侵し、地方公共団体の自主性および自律性が十分に発揮されるようにしなければならないと、地方自治法、自治法で定めている国の責務を放棄したものであり、憲法と地方自治の理念に反する行為だと言わなければなりません。以上申し上げて、本陳情への採択の立場での討論といたします。本件に対する賛成討論の発言を許します。賛成、向井香織議員。向井香織です。27陳情第11号、沖縄の怒りに応え、地方自治の権利を政府に求める意見書提出を求める陳情に対し、生活者ネット社民の会を代表し、採択の立場で意見を申し述べます。昨年からの4度の選挙において、沖縄県民は日米安保賛成派も反対派もが団結して、辺野古への新基地建設反対の意思を表しました。その民意を無視し、基地建設を強硬に推し進める政府の姿勢はすでにアメリカ追従はもとより、日本国内でのアメリカの軍備拡張に依拠する軍需経済振興ともいえ、これこそが経済再建、この道しかないアベノミクスを如実に表すものと感じています。辺野古基地建設は、過去には沖縄県知事や名護市長が受け入れを表明したことはあったにせよ、15年間という使用期限や建設規模などの条件は、後に政府によって一方的に変更され、信頼は裏切られ続けてきました。地元住民の政府に対する怒りは当然と思いますが、それは同時に、沖縄は基地の町であるのが当たり前のことのように捉え、自国全体の問題として向き合わずに来た私たち日本国民全体に向けられていると捉える必要があります。私たち生活者ネット社民の会は、安倍政権による辺野古基地建設の強硬な進め方は、アメリカ軍基地がなければ沖縄経済は成り立たないとする考えを踏み越え、自治を進めようとする沖縄県民の住民自治、団体自治を踏みにじるものであるとの陳情趣旨に全く同感します。そしてまた、軍備による安全保障に強く依拠する政府の平和構築への姿勢に対し、今こそ地方議会から異を唱えるべきとの立場から、本陳情は採択すべきものと考えます。以上をもちまして、生活者ネット社民の会の意見討論といたします。本件に対する賛成討論の発言を許します。賛成討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより27陳情第11号、沖縄の怒りに応え、地方自治の権利を政府に求める意見書提出を求める陳情を挙手により採決いたします。本件に対する委員長の報告は採択であります。本件は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本件は委員長の報告のとおり採択することに決しました。この際、日程第7、第72号議案、多摩市総合福祉センター条例の一部を改正する条例の制定について、および日程第8、第74号議案、多摩市介護保険条例の一部を改正する条例の制定についての2案を一括議題とし、委員長の報告を求めます。安西君子健康福祉常任委員長。
番安西紀美子です。6月24日に行われた建国地常任会の報告をいたします。第72号議案多摩市総合福祉センター条例の一部を改正する条例の制定についてを議題としました。市側から説明がありました。平成17年3月に定めた公共施設の使用料設定にあたっての基本方針に基づき、平成28年4月1日付で使用料の改定を行うものである。総合福祉センターについては施設にかかる利用料金の上限額を基本方針にのっとり算出金額を改定するとともに、グランドピアノの利用料の上限を額を必要な維持費等をもとに算出した金額に改めるものである。また増額しているもの、減額になっているものがあるが、これらについては公共料金の使用料の考え方に基づいて個別に算出した結果である。加えて基本方針についての説明もありました。また単位について使用料の単位は100円単位を基本とすることになっているが、今回の改定については消費税の改正を受けて市の方としては運用で整理をしている。4人の委員から質疑がありました。主なものは受益者負担を施設の利用者だけに限定するのはおかしい。受益は広く考えていけば自治体、多摩市に還元されていくものである。受益者負担の考え方を問う。また受益者負担の考え方は多摩市が掲げている市民の活動を生かす方向とも考えがなじまないのではないかという質問がありました。また別の委員からも受益者負担についての質疑がありました。市民の力で多摩市を動かすというアグレッシブな方針がある中で、今回の値上げはルールに従って行うにしても受益者負担の考え方を見直すべきではないかという質問。使用料だけで考える、行動プログラムだけで考えるのではなく、市民も巻き込んで統合的な広い視野で考えられないのかという質問がありました。これに対して市側からは受益者負担についての答弁がありました。その主なものは、いただいた使用料については最終的にその施設の維持管理にあて、より長く引き続き良好な状態で多くの人に利用してもらうものであり、基本方針を定めた時の使用料審議会の答申にも適正な利用者負担は利用者の立場からそのサービスをより広くし支えていくこと、さらには税からの投入が減ることで間接的には他のサービスの向上にもつながるというものでした。また基本方針の見直しは6年ごとになるが、次回の3年ごとの使用料の改定前、平成29年あたりに見直しの検討をしたいという答弁がありました。次に別の委員会からは2つの点からの質疑がありました。総合福祉センターの利用料収入はいくらか、また総合福祉センターの運営経費はどれくらいか、運営経費に占める利用料の割合についての質疑がありました。最後に利用料体系の今後と行動プログラムのローリングの見直し状況についての質疑もありました。市側の答弁は、使用料収入は平成26年度については40万2250円、総合福祉センターの経費は26年度の指定管理料であるが1億6549万3866円である。使用料収入は施設全体にかかる経費の 0.1% である。行動プログラムとの関係については、今後行動プログラムも引き続き検討しながら進めるので、その流れとも整合性を取りながら進めるという答弁でした。前段の委員から前回の値上げの際の影響や稼働率などについての質疑もありました。別の次の委員からは、総合福祉センターは老人福祉センター、障害者福祉センター、高齢者在宅サービスセンターの3種類の施設で構成されているが、11の居室は3種類の施設のどこに該当するのか、高齢者や障害者でない一般の利用者はどれくらいなのか、総合福祉センターと老人福祉館の使用料の違いについて、パソコン教室の部屋の活用について、使用料の基本方針について、特に性質別の分類と負担率についてなどの質疑がありました。市側の答弁は、フロアごとの施設としては分かれているが、多目的フロアから研修室、視聴覚室などについてはそれぞれの施設ということではなく全体の中での施設である。稼働率は多目的ホールは 88%、 501研修室だと 85%、 また施設によっては稼働率が低いところもあるが、それぞれ利用はされているところである。性質別負担率については、公共施設の維持管理において民間の参入も出てきているので、そうした時代背景も考える必要があるかと思う。基本方針の見直しは29年度と限定しているわけではないが、市民の意見を踏まえた形でやりたい。
質疑終了の後、1名の委員から修正案の提案があり、提案理由が述べられました。今、社会情勢が厳しくなっている中、所得のあるなしで利用がしやすい、しにくいなどあってはならない。使用料の値上げそのものに反対である。使用料算定の3つのルールは問題である。すぐにすべて無料ではなく、市提案の中で値上げはストップ、下げているところは適正な値下げだということで、値下げを生かした提案であるというものでした。3人の委員から修正案について質疑がありました。主な質疑は、市側の提案には料金の算出根拠が示されているのに、修正案には算出の方程式がないというのは、料金に関して公平性に欠けるいかがなものか。使用料の算定のルールについて見解を伺う。2005年に出された多摩市使用料と審議会で答申が出された。これは学識経験者、議員、市民も参加して決めたものであるが、市民の意見も入っているという意味を尊重すべきと考えるがいかがか。質疑に対して修正案提案者からは、公平性で言えば本来は無料であるべき、方程式がなければダメというものではない、値下げに関してはさらに利用を促進するものであり、市政全体の利益になる、原価の計算に人件費、物件費、維持補修費、補助金等、原価償却費、交際費というものといったものすべてを含んでしまうのはおかしい。市民が入った協議であっても、日本共産党は無料が基本として一貫して主張してきた。その流れの中で、今回、最低値上げはせずに、値下げはそのまま生かすという提案になっている。修正案に対する質疑の終了後、第72号議案、多摩市総合福祉センター条例の一部を改正する条例の制定について、修正案を可決、修正文を除く原案について可決すべきものとする立場から討論がありました。修正案について可否を取ったところ、可決すべきという件は1名で、修正案は否決されました。次に原案について可否を取ったところ、原案に賛成多数となり、原案は可決されました。次に第74号議案、多摩市介護保険条例の一部を改正する条例の制定についてを議題としました。市側から説明がありました。本条例は地域における医療及び介護の総合支援法の改正による一定以上所得者の負担割合の変更や、低所得者の保険料の低減強化に関した規定を改正するものである。また、地方税法の改正により、市税等の減免申請期間が納期限の7日前までから納期限までに改正されたことを受けて、保険料の減免申請期限についても改正するものであるとのことでした。1名の委員より質疑がありました。介護保険の利用負担が今度、一定所得以上の方は2割になるということであるが、今回の条例で改めて改正をする許諾サービスとか特例のサービスとかがあるが、特例サービスについて、特例許諾サービスについて伺う。市側の答弁は、本来介護保険は介護保険の申請をして認定を受けて、それから給付をするもの、するというものである。しかし、特例許諾サービスというのは、認定の申請をする前に、緊急等やむを得ない事由で介護サービスを受けた場合に適用されるものである。あと、許諾サービスについては一定の基準を満たす事業所が行うが、例えば離島などでどうしてもサービスが必要という場合には、一定基準を満たしていないが、基準に近い形の事業所がサービスをする場合に、基準該当事業所について、基準該当事業所という形で認めている部分がある。基準該当事業所が提供するサービスについて、特例許諾サービスという内容になっている。第74号議案、多摩市介護保険条例の一部を改正する条例の制定について、可決の立場から1名の委員より討論がありました。今、年金の引き下げや医療費の増加などがある中、介護の負担が2割になるのは大変なこと、また消費税増税を介護保険料の軽減の財源に組み込むということに関しては、問題点があることを指摘して可決するというものです。挙手全員により可決すべきものと決しました。以上です。委員長の報告は終わりました。ただいまの委員長の報告に対する質疑に入ります。質疑はありませんか。質疑なしと認めます。これをもって質疑を終了いたします。これより第72号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第72号議案、多摩市総合福祉センター条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに、賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。
よって本案は委員長の報告の通り可決することに決しました。これより第74号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第74号議案、多摩市介護保険条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告の通り決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手全員であります。よって本案は委員長の報告の通り可決することに決しました。この際、日程第9、第64号議案、多摩市消費生活センター条例の一部を改正する条例の制定についてから、日程第16、27陳情第12号、西長山複合施設他の活用計画において、周辺環境への配慮を求める陳情までの8件を一括議題とし、委員長の報告を求めます。新たに高見生活環境常任委員長。19番、新谷高見でございます。それでは、6月25日に行いました生活環境常任委員会の審査結果を報告いたします。まずは第64号議案、多摩市消費生活センター条例の一部を改正する条例の制定から、第76号議案、多摩市立資源化センター条例の一部を改正する条例の制定についてまでの6案はすべて公共施設の使用料の見直しについてでしたので、一括議題といたしました。市側から公共施設の使用料を設定にあたっての基本方針について説明があり、その主な内容は、1つが受益者負担の原則、2つ目が共通的な使用料算定のルールの確立、3つ目が減免規定の見直しについてで、この3点について詳細の説明を受けました。またこの3点以外にも急激な負担増への配慮が盛り込まれている旨の説明を受けました。その後質疑に入り、その主な内容といたしましては、コミュニティセンターの小回りについては条例で定めているが、運営協議会の規則等で利用しやすいように変更すべきではないかとの意見がありました。さらにコミュニティセンターもインターネット予約ができるようにした方が良いのではないかという意見も出されました。市側から両意見に対して検討していく旨の回答がありました。また別な委員から受益者負担の言葉の意味に触れ、多摩市は受益者負担という言葉を変質させ使っているとの意見が出されました。市側から特定のサービスを受ける者に対して受益に応じた負担を求める制度、そういったものはどこの行政体でも受益者負担という言葉を使っており、多摩市独自で使い分けているわけではないとの答弁がありました。さらに同委員より、公共施設は無料の原則を私たちは掲げている、そういった住民の立場に立って見直しを進めるべきとの意見がありました。市側からはアンケート結果で、使用料負担につき施設を使われている方も、また使われてない方も応分の負担をするのが望ましいと答えた方が全体の 76.4% あり、一定の理解はいただいているとの回答がありました。さらに別な委員から、今回の利用料の改定が施設全体の存続のためと思われている市民がいる、料金改定の件と施設の統廃合の話は別途に考えるのではなく、グランドデザインを描き、総合的な広い視野で考えていく基本方針が必要なのではないかと意見があり、市側からは、次回改定まで施設の在り方も合わせて考えていかなくてはならないとの回答がありました。他の委員から、今まで使用量が高すぎて、利用が少なくなっている施設があるのかとの質問がありましたが、平成24年度改定時に1ポイントの減だったが、使用量が上がったことが直結しているとは言えないとの回答がありました。さらに他の委員から、今回の料金は近隣市と比べてどの程度のものなのかとの質問があり、コミュニティセンターは近隣市とほぼ同額で、ホールに対しては若干高くなる部分もあるとの回答でした。その後、64号議案に対して意見討論を求めたところ、市民がもっと活用できるような方向で考えるべきで、値上げはすべきではないという否決の討論と、施設の未来を考え原案通り可決すべきとの討論がありました。
採決したところ、挙手多数で本件は可決すべきものと決しました。次に第65号議案、多摩市立地区市民ホール条例の一部を改定する条例の制定について、1名の委員から、値上げはせずに値下げの部分のみ原文のままにする修正案が出されました。本修正案に対する質疑はなく、採決したところ、挙手少数により修正案は否決されました。続いて原案に対して採決したところ、挙手多数で原案通り可決いたしました。次に66号議案、多摩市立コミュニティセンターおよび、多摩市立コミュニティ会館の設置および管理運営に関する条例の一部を改正する条例の制定について、本件につきましても第65号議案同様の修正案が出されました。質疑なく採決をしたところ、挙手少数により修正案は否決されました。続いて原案に対して採決したところ、挙手多数で原案通り可決いたしました。第67号議案、多摩市立多摩女性センターの女性センター条例の一部を改正する条例の制定については、1名の委員より、市民の暮らしを考え、値上げを行うべきではないと、否決の討論がありました。採決したところ、挙手多数で可決すべきものと決しました。第75号議案、多摩市立公園条例の一部を改正する条例の制定についてですが、1名の委員より、利用者が少ないのであれば、値上げをせず、もっと利用を広げていくべきだと、否決の討論がありました。採決したところ、挙手多数で、可決すべきものと決しました。第76号議案、多摩市立資源化センター条例の一部を改正する条例の制定についても、75号議案同様の討論がありましたが、採決したところ、挙手多数で可決すべきものと決しました。次に、27陳情第10号、多摩市立コミュニティセンターの使用料値上げに関する陳情を審査いたしました。市側から本陳情に対して、コミュニティ活動、コミュニティ運営協議会が使うところについては、すべて減免という措置を取っているので、そこで施設の目的は達成しているとの考えているとの説明がありました。質疑なく、意見討論を求めたところ、市民とともに進めるまちづくりの観点で、使用料の値上げはするべきではないとの採択の討論と、さらなる施設のサービス向上を目指した運営を要望するとの不採択の討論がありました。採決したところ、挙手少数により不採択と決しました。続いて、27陳情第12号、西長山複合施設の活用計画において、周辺環境への配慮を求める陳情を審査いたしました。はじめに事務局から署名の追加があり、合計292名の署名があった旨の報告がありました。さらに陳情者から陳情理由の説明を受けた後、市側から都営住宅の建て替えの経緯や、なぜ西長山複合施設が建設予定地に選ばれたのかの等の説明がありました。その後、質疑に入り、高さ制限の緩和特例の適用を考えているかとの質問があり、市側は適用しない方向で考えているとの回答でした。また、候補地の一つであった南長山跡地は、消防署の建て替えの仮庁舎として使われると聞いたが、現在どのような状況かとの質問がありました。市側からは、東京都から依頼があり、今年度土質の調査とか設計を来年度にかけて行うと伺っているとのことでした。また、東京都が住民に対して説明できるのはいつごろかとの質問があり、市側からは、東京都が今年度発注予定の基本設計が一定の成果が出た段階になったら説明があるのではないかとの回答がありました。さらに、近隣整備を含めて青写真を早めに出してほしいとの意見があり、今後、東京都と調整していくとの回答がありました。質疑終了後、討論に入りました。市採択の討論では、主な意見として、15メートル以上のものは作れないとなると、都の事業としても採算が合わなくなり、事業そのものが白紙に戻ってしまう事態にもなりかねない。したがって、東京都、多摩市、住民が三方よしとなるように、丁寧な住民説明と、そして、周辺環境にも配慮していただいて進めていただきたいという意見がありました。また、新たに建物を建設する場合、どうしても周辺環境に何らかの影響を及ぼすことは避けられない。そして、これが認められると、今回同様の陳情が出された場合、分譲住宅を含めた他の建て替え事業にも支障になる。しかし、環境が変わるという住民の不安は心情的には理解ができる。
市としてはさらなる丁寧な説明と住民の皆様の意見をしっかり聞いて、できるだけ周辺環境に配慮し、建て替えが終わった後にきれいになってよかったと皆さんから思ってもらえるような、そんな事業を進めていただきたいという意見がありました。また高さを超えないとか環境に影響を及ぼさないとか市民の意見の反映を前提とか、そういった形が固定され、これが決定されてしまうと前に進まなくなってしまう、そういった恐れを感じるが、市としてもしっかり市民の皆様の気持ちに配慮し、また東京都に対してもしっかりと意見を言っていただいて、住民の皆さんの気持ちがよく反映された結果を作っていただきたいとの意見がありました。不採択の意見では、西長山複合施設の高さを超えないとか周辺環境の影響については皆同じ意見だが、さらに住民との合意、住民意見の反映が反映であるが、何をもって合意とするのか、例えば何人かの方が納得していただかない場合には何も進まなくなることが考えられるので、住民の意見を聞いて配慮してほしいというような内容であれば了解できるところであるが、この陳情の文面では不採択とするとの意見がありました。結果、趣旨採択3名、不採択1名で趣旨採択すべきものと決しました。以上で、報告を終わらせていただきます。委員長の報告は終わりました。ただいまの委員長の報告に対する質疑に入ります。質疑はありませんか。質疑なしと認めます。これをもって質疑を終了いたします。これより第64号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第64号議案、多摩市消費生活センター条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本案は委員長の報告のとおり可決することに決しました。これより第65号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第65号議案、多摩市立地区市民ホール条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本案は委員長の報告のとおり可決することに決しました。これより第66号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論終了いたします。これより第66号議案、多摩市立コミュニティセンターおよび多摩市立コミュニティ会館の設置及び管理運営に関する条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本案は委員長の報告のとおり可決することに決しました。これより第67号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第67号議案、多摩市立多摩女性センター条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本案は委員長の報告のとおり可決することに決しました。これより第75号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより第75号議案、多摩市立公園条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本案は委員長の報告のとおり可決することに決しました。これより第76号議案に対する討論に入ります。討論はありませんか。討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。
これより第76号議案、多摩市立資源化センター条例の一部を改正する条例の制定についてを挙手により採決いたします。本案に対する委員長の報告は可決であります。本案は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本案は委員長の報告のとおり可決することに決しました。これより27陳情第10号に対する討論に入ります。討論はありませんか。まず本件に対する反対討論の発言を許します。増田拓海議員。14番増田拓海です。27陳情第10号、多摩一律コミュニティセンターの使用料値上げに関する陳情について、改革未来を代表し、委員長報告に賛成、不採択の立場から意見討論をいたします。今回の提案された審議しました多摩市の公共施設の使用料改定に対して、私たち改革未来は施設を利用する方に利用料を負担していただくことが必要なことであり、利用料改定自体には賛成という立場です。しかし、先ほどの別の討論でも触れたとおり、多摩市一律公共施設の見直し方針と行動プログラムの中で示された中には、今後の方向性について議論が途中のものもあります。そのために公共施設の使用料設定にだっての基本方針と公共施設の見直し方針と行動プログラムを連動させ、施設の在り方と使用負担が検討されていく必要があると考えます。コミュニティセンター使用料については、夜間の使用時間などの区分見直しに向けた具体的な取り組みを今後実施していただける旨の答弁がなされていることから、ぜひそれを早期に進めてほしいと改めて強く要望いたします。また今回の使用料値上げについて、何度かコミュニティセンター運営協議会、連絡会などへ説明の機会があったと思いますが、地域のボランティアによって運営されている事態も鑑み、コミュニティセンター代表者を中心とした説明のみならず、コミュニティセンターに集い現場の人たちへも十分話を伝わり、説明が通じるよう、今後においても、交付や取り組みについて、丁寧に行っていただきたいと思います。以上申し上げまして、本陳情に対する討論といたします。次に、本件に対する賛成討論の発言を許します。賛成討論なしと認めます。次に本件に対する反対討論の発言を許します。反対討論なしと認めます。これをもって討論を終了いたします。これより27陳情第10号、多摩市立コミュニティセンターの使用料値上げに関する陳情を挙手により採決いたします。本件に対する委員長の報告は不採択であります。本件は委員長の報告のとおり決することに賛成の諸君の挙手を求めます。挙手多数であります。よって本件は委員長の報告のとおり不採択することに決しました。これより27陳情第12号に対する討論に入ります。討論はありませんか。まず本件に対する反対討論の発言を許します。反対討論なしと認めます。次に本件に対する賛成討論の発言を許します。東條隆之議員。1番、東條隆之です。27陳情第12号、西永山複合施設地の活用計画において、周辺環境への配慮を求める陳情について、改革未来を代表し、委員長報告に賛成の立場で意見討論をさせていただきます。
本陳情は新しく建てられる都営住宅について高さの配慮をしてほしいこと、およびその形状や配置などにおいて周辺環境に影響を及ぼさないものとなるように住民との合意、住民意見の反映を前提に十分な配慮を求めるものです。まず高さにつきまして、陳情文中には2つのラインが存在しています。1つは現在の西長山複合施設の高さを行うもの、もう1つは絶対高さ制限を緩和する緩和特例は適用しないでくださいとございます。この2つを数字で表現しますと、現在の施設の高さを超えないものというのは15メートル以下であります。絶対高さ制限を緩和する緩和特例は適用しないでください、これは23メートル以上にしないでくださいということです。まず先般生活環境常任委員会の答弁の中で、緩和特例は考えていないと行政側からも述べていただきました。この緩和特例は安倍首相の首相権限でもありますから、仮に計画を進める中で都側から要請されても多摩市に拒否権があると認識しておりますので、この絶対高さ制限は守られると確信しております。ただし与党地域から15メートルを超えるものを作らせないというのは、やはり都の事業としても成り立たない可能性がございます。また高さを抑えることは容積率の関係で敷地を埋めることにもなりかねません。すでに住まれている方たちの住環境に十分配慮をして圧迫感を与えないデザインや形状などを考慮していただきたいと思います。しかしながら、すべての住民の方との合意や周辺環境に全く影響を及ぼさない新しい建物というのも、現実的には不可能であるのもまた事実です。もともとこのニュータウンも山を切り開いて開発されてきた歴史を鑑みれば、環境に大いに影響を与えてできたものです。多摩市の未来、ニュータウン再生に向けて孫の代にまで引き継いでいける多摩市にするにはどうすればいいのか、行政も市民もお互いの立場主張を繰り返すだけではなく、ビジョンを共有し次世代へ引き継いでいける町にする、その目標に向けて建設的な話し合いを進めていかなければなりません。東京都多摩市住民が三方よしとなるように、丁寧な住民説明と意見交換、これを重ねて進めていただきたいと思います。このことから改革未来を代表して趣旨採択とさせていただきます。本件に対する賛成討論の発言を許します。板橋茂議員。9番板橋茂です。27陳情第12号西長山複合施設地の活用計画において周辺環境への配慮を求める陳情について日本共産党市議団を代表し、委員長報告通り趣旨採択の立場から討論します。緑が多く閑静な住宅地での都営住宅建設ということで、周辺住民の皆さんにとっては突然降って湧いた計画にこの先の住宅環境はどうなるのかと心配や不安が広がるのは当然のことです。市としても丁寧な説明が求められます。陳情理由にも書かれていますが、西長山複合施設を都営住宅建て替え建設地の種地とした理由や選定されるまでの経緯を丁寧に説明してほしいという声にはしっかりと答えていかなくてはなりません。環境の点では騒音や埃、大型車両の運行などの心配もありますが、住民の皆様のご理解をいただきながら最大限の対策を取る必要があります。住民の皆さんのご協力なくしてはことは運べません。ご意見を十分に配慮し安心してご協力いただけるような取り組みが求められます。陳情趣旨で絶対高さ制限を緩和する緩和特例は適用しないでくださいとあり、
建設計画でも絶対高さ制限の23メートル以内となっていることは陳情者の願い通りです。しかし現在の西永山複合施設の高さを超えないものとも書かれていることは23メートルよりもはるかに低い約15メートル以下の建物ということです。となると低い住宅を敷地いっぱいに作ることになりかねません。反対に形状配置などにおいて周辺環境に影響を及ばさないものとも言われていますが、環境の面から問題が起こりかねません。また住民意見の反映を前提にとも書かれています。多様な住民意見をお聞きすることを前提にしながら、そうして出されたご意見を配慮した取り組みを進めることこそ建設的な運営になるのではないかと思います。市としても東京都と協力し、住民の皆様の声を大事にした取り組みを求めます。以上申し述べて趣旨採択の討論とします。この際暫時休憩いたします。再開は午後1時とします。